KTube をご覧の皆さん、こんにちは、竹岡圭です。今日はですね、マイナーチェンジしましたテスラモデル3をご紹介したいと思います。まあ、そうは言ってもね、テスラってちょこちょこチェンジが入ってるんですけれども、今回はね、顔も変わってますので、ちょっと改めてご紹介をしていきたいと思います。ではまずボディサイズからいきたいと思います。全長が4720、全幅が1850、全高が1440というサイズなんですが、実はね、全長が25ミリ長くなったんですね。その理由としてはね、まずこのお目目変わってますよね。これウィングシェイプヘッドランプというふうに言われてるんですね。まあ、ウィングシェイプ型っていうらしいんですけど、ちょっとね、横幅がワイドに見えるように、こうキュッて、前はもっと三角のキュッとお目目だとキュッてなったんですよ。で、これによって、まあ、ワイド感もそうなんですけど、実際ライトのね、照射距離と照射幅も広くなっているので、より夜間の安全性が高まったというふうに、テスラは言っています。で、あとはね、細かいところでより空力を突き詰めたボディの変更が行われているんですよ。なので、そんなこんなでちょっとね、全長が25ミリほど長くなったというのが、まずお顔周りの変更でございます。で、お顔周りからですね、こう来て、こちらタイヤ、これオプションの19インチがついてるんですけど、ハンコックのタイヤなんですけどね、これ電気自動車専用のハンコックのタイヤなんだけど、実はね、次世代型になってるんです。で、次世代型になっていて、より静粛性が高まった、そういうタイヤが装着されているんですよね。で、このね、ボディカラー、このウルトラレッド、これもですね、新しいボディカラーになっています。ではちょっとラゲッジルーム見てみたいと思います。これ中からポンでも開けられますけど、後ろからも開けれます。結構勢いよくね、速いスピードで開きます。ダイレクトに反応がいいですね。ここ結構えぐってあるから、これゴルフバッグ的なもの入るんじゃないですかね。奥もね、相当深いよ、相当深い。で、この下、あ、深い、こんなに入るんだ。へー、ものすごい容量あります。ここ私の手を入れて、わかるかな、こんなぐらい、もう肘ぐらいまで来るぐらい、相当広い。ここに私が入れそうなぐらい広い。多分これ入れるな、確実に、っていうぐらい広いです。はい、トランクスルーもします。こんなに広いんですよ。もう相当荷物入るね。トランクとこのトランクスルーした時の広さにはちょっとびっくりです。で、実はトランク自体もね、広くなったんです。33リッターほど広くなりまして、数字で言うと649リッターなんですけども、水入れるわけじゃないんでね、なかなか分かりづらいですが、広くなったのは間違いないことでございます。では乗ってみたいと思います。これね、空力でシャッとなってますけど、押せばこう出ますから、はい、こんな感じでね、押して出て、こうね、ピュッと引っ張ると、こんな感じでございます。おお、アンビエントライトがついたよ。こっからシューッと一周、シューッと室内を回って、アンビエントライトがつきましたよ。ねえ、これまあいろいろ色選べるんですけど、じゃあちょっとまずね、シートポジションね、電動でございます。シューッとこんな感じで上がっていくんですが、シートはいいのよね。問題はこれよ。これはですね、この車マークを押しまして、ハンドルというところをタップします。これで上下、まあね、前と一緒なんだけどね、実はね。で、チルとテレスコも、こう横倒しだ。これでこんな感じで調整をします。で、これが一番テレスコピック引っ張った状態で、これがハンドル下の状態だから、かなり近くまで来るの分かりますか。今ね、こう私のこのペダルの感じでかなり来てるでしょ。ここまでなくても、あ、これ間違えちゃった。こういう感じでね。で、これちゃんとここに上下アウトインって書いてありますから、見れば操作はできるようになっております。はい、こんな感じでポジションはまあ取れたぞと。で、これでね、感覚はつかめてるんですよ。というのは、ボンネットのね、両端がやっぱり高いわけ、こういう風に。だから、あの辺がこう端っこなんだなっていうのが分かりやすいので、ポジションはしっかり取れますね。なんかルームミラーちっちゃいな。ミラー結構ちっちゃいですけど、一応後ろのガラスは全部入ってます。で、A ピラーのとこはね、やっぱちょっと太いんだよね、あの辺ね。まあ、モデル3、そんなにね、大きな車じゃないからあれなんだけど、ちょっと太いかなっていう感じがありますよね。で、じゃあちょっとこのまま後ろに行ってみましょう。これで後ろもね、またあの
ドアノブが閉まれておりますので、こんな感じで出して開けたいと思います。じゃあ勝さん、ちょっと前ポジションお願いしますね。はい、で座りましたと。まあ私のポジションならね、当然広いんだけど、新しくついたのここです。8インチのですね、はい、このディスプレイがつきまして、でエアコン、音楽もそうなんだけど、シートもこれできるんだな。これシート、助手席のシートこっちから調整できるんだね。あ、できたわ、お、できたわ、へえ、へえ。で後ろもシートヒーターもついた。でまあこれ、こういういろいろ YouTube とかディズニープラスとか Netflix とか入ってますけど、こういうのも楽しめます。はい、ね、いろいろできるのね。あとここに USB の C が2つあります。で吹き出し口があります。でここはまあこんな感じで倒すとカップホルダーがあって、こうやってねくつろぐこともできます。カツさん、そこでいいですか。じゃあカツさんのポジションが決まったところで、これね、四駆とはいえ電気自動車なので、真ん中にセンタートンネルがないのでね、横スライドも楽でございますよ。はい、まあ全然広いわね、私だとね。上もずっとガラスだから。でちなみにね、このガラスもね、今回全方向、あの前みたいにフロントと、ここのフロントの運転席のと助手席の横だけじゃなくて、後ろも上も全部アコースティックガラスになったんですよ。だから360度アコースティックガラスになったので、結構静かなんじゃないかなと思います。はい、フロントのトランクルーム、こちらでございます。容量は88リッターってことなんですけど、結構入るよね。はい、意外と荷物いけるかな。まあちょっとキャリーバッグは無理だけど、ボストンバッグとかなら全然入るんじゃないかなと思います。はい、走り始めました。これですね、アクセルペダルのね、あの反応も変えられるんですけど、さっきね標準にしてたんですが、標準だとね結構そーっとやらないとグワッグワッて動くんですよ。なのでちょっと車庫入れとかでちょっと動かしたい時はですね、これコンフォートにした方が街中は乗りやすいかも。特に電気自動車乗り慣れてない方は、意外とコンフォートの方がいいんじゃないかななんて思いながら、今ねちょっとコンフォートモードにしてみました。はい、だから本当街中で駐車するとか細かい動き、まあ普段はコンフォートでいいんじゃないかな。高速なんか行くときはね標準でいいかもしれませんけど、まあそんなところもねいろいろ調整しながら乗ってみると面白いのかなと思いますけど、今ね私ウインカーを出したかったんですけど、ついついここにこうやって動くね、やっぱりね、まだ慣れないね、ステアリングスイッチなんですよ。でもついつい手がこうやってハンドルの横で空振りしちゃうみたいな、まあ、なかなかね慣れが必要ではあるな。まあ、慣れてしまえばね、ハンドル周りすごくすっきりしていていいと思うんですけど、まあ、自分の車としてね乗れば慣れるのかなというふうに思いますけどね。まあでもいろんなとこにカメラとかセンサーとかがついてるから、あの今回安全性はねものすごい高まったですよ。まあ、あの細かい安全のこといろいろこうバージョンアップしてできていくんですけれども、それは本当にね、今はのテスラは安全方向に非常に向かっています。で自動運転みたいなね、こういろいろできるやつ、パッケージオプションなんですけど、これね結構高くてね、今80万超えちゃってるかな。アメリカだとね100万ぐらいの値段になっちゃってるなんて話を聞いてますけどね、なかなか大変です。はい、ただまあ普通に運転する分にはそれなくても、自分で運転すればいいので大丈夫なんですけどね。でちなみにね、今回のマイナーチェンジではパワートレイン系といいますか、いわゆるこうパワー系のこととか、搭載されてる電池のこととか、そういったことは全然変わってないんですね。とても眩しい。はい、これでいけるかな。はい、で全然変わってないんですけれども、クーリキーがすごく上がったことや、あと熱対策ですね。あのこれ、まあ、パワーユニット系も、バッテリー系も全部、まあ、液冷水冷なんですけれども、排熱をね
すごくうまく利用して、例えば止めといて夏とか暑いと室内暑くなるじゃないですか。そういったものの熱まで利用して、ものすごい細かいコントロールをしているらしいんですね。でおかげでですね、電池の搭載容量は変わってないにもかかわらず航続距離が伸びました。17キロ上がりまして706キロ、はい、1回の充電で、17キロ伸びまして706キロを走るんですね。これ今日本にある EV の中では最長です。ただこれロングレンジモデルの話で、普通だと573キロなんで、まあまあ長いけれども、それぐらいの車今たくさんありますんでね、そんなびっくりすることはないのかなというふうに思います。でちなみにですね、この706キロどれぐらい電池積んでるのかなって、実はテスラは非公表で正式には発表していないんですよ。なんですけど、まあ、大体70キロワットアワーぐらい積んでるんじゃないかななんていうふうに言われています。でパワースペックなんですけれども、331キロワット、559、ニュートンメーターというスペックなので、まあパワフルさ、特にトルクはねすごいなっていうふうに思います。だから本気で走ればめちゃめちゃ速いんですけど、まあそれよりはね、1回の充電の距離のね長くなったのにちょっとびっくりしましたけどね。ちょっとした空力の改善と、そのまあ熱コントロールでそんな変わるんだなっていうところですよね。これね、コンフォートにしたらだいぶ街中やっぱ乗りやすいな。でちなみにですね、この車、ここにシフトレバーが全部あるじゃないですか、ディスプレイの中に。でこれ壊れちゃった時、ブラックアウトした時どうするんだ一体って、ちょっと怖いじゃないですか。実はですね、ここら辺触るとここに出てくるんです、シフトレバーが。なので、もし困った時はここ天井、ハザードスイッチのね周りにポンと押すとシフトレバーの PRND って出てきますので、万が一ブラックアウトして動かなくなってどうしようっていう時は、エマージェンシーはちゃんと残ってますので、そこはご安心ください。私もね、このシステム、このディスプレイだとブラックアウトしたら一体どうなんだと思ってちょっとびっくりしたんだけど、そこはねちゃんと。でシートもとりあえずここの物理スイッチみたいな感じで、まあ、動かせますし、ハンドルのね細かい調整とかミラーの細かい調整とかは全部ディスプレイの中だからできないけど、まあ最悪ちょっと動かすはシートのポジションとシフトレバーが動けばなんとかなるじゃないですか。だからそういったところはちゃんと担保されているので、そこは考えられてるんだなっていうふうに、思いました。じゃあちょっとこれ標準に今度してみようか。標準だとどれぐらい変わるかっていうとですね、まあ今ぐらいのアクセルコントロールでわざと普通にね走ってみますね。さあ、同じ、今さっきと同じぐらいクックって出たでしょ。すんごい丁寧にそーっとやれば相当動かせるんだけど、結構ねラフまで行かない普通に運転しちゃうとクッて出るんですよ。まあでもコンフォートモードがあるんでね、よかったなって感じですけど、まあこれで毎日やってればすごい丁寧なアクセルワークができる人になるやもしれませんが、ダメだ、また手が空振りしちゃったやっぱまだ慣れないね。ちょっと試乗しただけだとどうしてもウインカーを出すときに手が空振りするよ。でもこのなんだろうな、減速感とか、まあ、そういうのもね調整があれですけど、そんなに慣れてしまえば、こんなか、やっぱ早いな。ちょっと踏むと、でちょっとって今1センチぐらいよ、1センチぐらい踏んだだけでめちゃめちゃ速かったよ。パワフルさは本当折り紙付きですね。ただこれに乗って調子に乗ってしまうと、やっぱ同乗者の方は疲れてしまいますので、じゃあみんなのために、あれ、おい、オフ、みんなのためにコンフォートにしよう。これね、スイッチ慣れないと右に左に右に左でって、ウインカーの普通のレバーの時はありますけど、出ちゃって止まらない人みたいになっちゃうんだねこれね。さてモデル3はですね、ボディサイズもまあ手頃なサイズというかね、コンパクトなサイズなので、まあ本当に非常にね慣れてしまえば扱いやすいのかなと思います。で車としてもですね、すごく完成度っていうか精度
上がりましたし、確かに静粛性上がったよね。すごい静かだから、だから電気自動車としてはすごくね進化を感じますし、まあ、乗るたびに良くなってるなーっていう風に思うんですけど、このいわゆるねドライバビリティっていうのかな、テスラ味みたいなものを作るのはなかなか難しいのかなっていう感じがするんですよね。テスラってこういう味だよねっていうところが、まあ、見えてこないところがテスラなのかななんて思ったりもするんですけれども、もう本当に日に日にねできることが、あの車のなんだろう、パフォーマンス的なこと、安全性なこともそうです、でエンターテインメント的なこともそうです。どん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 ねできることが増えてくるので、毎朝ね違う新しい子に会えるような、ドキドキ感って、ドキドキ感じゃないか、ユニークさというかね、そういったものはあると思うんですけれども、どんどんこっちも進化していかなきゃいけないんでね、テスラと付き合うと老け込まなくていいかもしれないですけれどもね、はい、まあでも他にこういった車がないですし、そういう面白さはすごいあると思うんですよ。で修理したい時もね、小さい修理だったらちょっと待って、ウインカーが止まらない、あら難しいな、まあ、曲がるからこっち出しとくかも。小さい修理だったらですね、ここに止まってますよっていうふうに連絡すると、メンテナンスの方がそこに来て修理してね、勝手にやって帰ってくれるっていう、そういった便利なこともあったりしますんで、お忙しい方にはそういうのもありだと思いますし、まあ本当に販売方法も含めて、いろんなところこう新しいこと、まあこれはこれで全然ありなのかなというふうに思いました。まあでもね、ちょっと慣れが必要だわね。何回手空振りしたかな。シフトレバーはね、操作しなくていいから、まあその辺は楽でいいんだけど、まあちょっと常についていく、行こう、常についていかなくちゃみたいな感じで対話できるのがまた楽しいのかもしれません。新しい車の楽しみ方ですよね。はい、というわけで今日のドライブいかがでしたでしょうか。最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。また一緒にお出かけしましょうね。またねー。